今日はね、イソップ寓話の中から代表的な作品をやってみようと思いますね。みんなよく知ってる狼少年の話。これは果たして嘘をついたら人は信用しなくなるよというだけの話でいいんだろうか。だから嘘を言っちゃいけませんよ。いいわね。いつも嘘ばっかり言ってると、本当のこと言っても誰も信用しなくなっちゃうよっていう教訓を親や先生は言ったりする。本当にこのストーリーの中で作者が語りたかったことは、そこでは実はないんじゃないだろうか。僕がはっきりすることは、子供は村の人たちから番をしろとは言われてるけれども、狼を撃退しろというふうには言われてない。駆けつけてみた。で実際だから狼と戦って羊を守らなくちゃいけないその主体というのが村の人々の役割としてあるということですね。子供が嘘をついたということが分かりましたという文章になっていくんですね。でここは僕はね、この話のね、大きなターニングポイントになると思う。きっかけ、僕らが考えていく場合はですね、ここが切り口になるだろうと思うんですね。この段階でこの話っていうのは、その羊飼いとか子供とか狼とかの話ではなくて、実際自分でものを見たということにおける判断とか事実とか思い込みとかっていうものが持っている危うさとか、その成り立ちとか、その傾向性とかっていうものについて語ることしてるんだなっていうことが見えるんだと思うんですね。これはなかなかいい文章ですね。たびたびそうした。つまり、たびたびそうしたっていうことは、たびたび嘘を言ったとは書いてないんで、たびたび助けて大きな神が来たっていう言葉を言ったんでしょうね。出動要請をしたと。結果、あの子は嘘つきだということになりましたっていうんですよ。嘘つき、これはイコールレッテルですね。これでもし健全な村人だったら、あの子は嘘つきだということになったならば、村人はこの子供を契約を破棄してクビにして、少年 B と新たに契約を結びました。しかし、そこはこの村人はしていない。とするならば、ここにこそこの作品を作った作者のテーマに従ったものがあるいはあったのではないかというような憶測は成立しないでしょうか。理不尽な場面、本来こうした見え方になんでしないんだろうなっていう部